はい、春菊でやってきましたけどね、応神天皇陵古墳です。仁徳天皇陵に次ぐね、大きさでございます。425メートルくらいあるかな。墳丁の長さがね、すごいんですよ。今横から見てるんだけどね、西側から見てるんだけど、ただ山があるだけでね、何にわからんね。これが相当やからね、墳丁の方が見えないんで、中に壕が掘ってあるんでね、壕の外ですからね、ちょっと見にくいんやけどね、ちょっと行ったらね、中雰囲気見えるんやけどね、ちょっと今日はそう時間がないんですよ。ほんでずーっと寄るとね、この辺には本当はね、古墳があったんだけどね、もうね、見渡りませんね。残念でございます。これ一周回るとどれだろう、2、30分かかりますね、応神天皇陵はね。前回ってましたね、必死に回ってましたけど、残念でございます、入りませんね。これやな、古墳。これが東山古墳ですけどね、古墳で54メーターの57メーターぐらいかね。高さはほとんどないね、10メーターないか。これはどっから行くんだろうな、ちょっと入りそうもないね。入る道がないですね、これ残念やね。はい、応神天皇陵でございます。雰囲気は見えませんね、さっぱり。西側だけがずっとね、横歩けるんやけど、東側はもうほとんど住宅が建ってるんで、ほとんど見えないかな。あと出会い場の方は雰囲気見えるね。こういう農地ね、何にも使ってなかったのに、近頃ね、なんか植えてはるんやけど、前はこんなんでずっとね、全部こうね、応神天皇陵の看板があるんだけどね、それちょっと見ようまた歩いてるけど、どこあんだろうな。この通りにあるって聞いたんだけどね、え、看板ありますよって、どこあんだろう。この付近にももう一気に古墳があったんだけどね、見当たらへんな。あ、看板ありました。こんな遠いんかね、看板あるように聞いたんだけど。はい、本田五廟山古墳でございます。応神天皇陵、こんなやったんかね、いつ頃にええかね、これ1433年、もう600年もか前かいね。その頃はなんか全然木が生えてないね。で、この1801年は木が生えてる。ああ、上にね、登れたんだな。で、これが1930年はどうなってんの、これ。この辺から見た感じがね、まだ木が小さいね。で、これが1954年。まだ道路も通ってないね。これは、ここはこっちが外側やな。まあ、通ってないね。旧国道があるぐらいや。はい。まあ、これね、これ今の現在の応神天皇陵の現在地。もう全然ね、国道も西名阪も通ってないね、前はね、前のやつを見るとね。今ここにおりますから、この墳丘が見えへんねん。これでね、周りの木で、これでほら全然見えないですね。この大きさでございますからね、425m 墳丘あるんやからね、その外やからもう500メートルですね。500メートル湯があります。ここからね、ここからこうね、500メートル以上ありますよ。
で、これが古市古墳群、津山、城山古墳ね、有楽天皇陵、橋塚古墳ね、これね、これが中央天皇陵、人形天皇、この小さいやつ見てへんな、この小さいやつは。中井古墳、これなんや、古山古墳、これ見たな、大鳥塚古墳、これ現在地ね、鳥塚、草津塚。なんやったっけ、栗塚古墳ね、これ古いんやけどね、東山、波佐見に野中宮山古墳、野中古墳、野中古墳でなんだ、ああ野中古墳ね、人間ってのよくね、早く小さいからね、これがここはどこや、上限に言うとこれがこの古墳は何やったっけ、墓山古墳か、西馬塚古墳、白鳥陵古墳、白鳥陵古墳、何とか言ったら、白鳥陵古墳、はいはい、白鳥陵古墳って読むのかな、これ、青年天皇、こう、白髪、白神谷古墳、安官天皇、山田皇后古墳、皇后陵ね、あこの辺ちょっと行ってないな、これこれとこれぐらいこう記載の中ではちょっとわからんな、まあほとんど回っとるけど これ回ってないぞ、これこう小さいやつ2つ、こんなとこあったっけ、ああ中を回ってるかわからへんのか、鍋塚古墳、これも回ってね、これは三塚古墳やな、はいはい、ああわかりました、全部わかりました、ちょっと回ってないところある、珍しいね、はい、このちょっとね、東山古墳覗いてみましょう、あの山が金剛山と手前が葛城山でございますね、東山古墳でございます、57メーターの54メーターの砲墳でございますけどね、4世ぐらいだったかな、ちょっと古いんやけど、ここ見る人、見に来る人いないな、ほとんどの人が、あれが東山古墳でございます、横入られんからな、こっちからちょっと行ってみるか、行けないね、これ駐車場行かれんか、行かれんな、ほら閉められた、